皆さんどうも、今日はね江戸に来てます。東京の浅草。それでね、僕一人じゃ心細いんでね、なんと今日最強の助っ人をね、コラボというか呼んでるんでね、ちょっとお願いします。どうも、高橋ゆいです。ゆいさんです。ゆいさんはね、なんか競輪とか、はい、競艇、競馬でギャンブル何でも、はい、全般を何でも来いそうなんですよ。ちょっと自己紹介軽くちょっとしてもらっていいですか。元 SDA の48の高橋ゆいです。ゆいちゃんもやってます。かわいい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ではね、ちょっとね、はい、人が多いんでね、はい、こう隙間を縫いながら、はい、やっていきたいと思うんでね、はい、皆さん江戸を ね江戸を楽しんでいきましょう、はい、じゃあ、はい、行ってみます。はい、行きましょう。よし、じゃ行きましょう。すごいんですね。邪魔しないように、はい、あ、すごいですね。あ、でも、あ、客も多いですね。すごい、あ、ね、すごいすね。え、今日平日ですよね。平日です。こんなにってことはあれですか、祝日はもっと多いってことですか。すごいですよ。へ、ー、パンパンじゃないですか。あ、そうなんですか。あ、何でもあるんですね。お土産屋さんとか、ね、あと食べ歩きとか。あ、そうそう、よく最近してますもん ね、はい、あ、まあそれのパクリじゃないですけど、はい、すごいすごい、すごいですね。初めてじゃないですか。僕初めてなんですよ。江戸でも、江戸にはよく来るんですけど、江戸にははい、まあ、田舎出身なんで、はい、けどね、こういうとこ来るのは初めてです、はい、まあ、定番中、定番ですもんね、浅草って。まず、お願いします、お願いします。まずはね、来たばっかなんで、はい、そうなんですよ。雰囲気だけちょっと、はい、まずはね、味わいながら、はい、奥へ奥へ、奥へ奥へ行ってますか。なんか、おすすめとかあるんですか。え、おみくじとかありますか。あー、年一っすね。年一、初詣の時に、大体。そうか、わかりますよね。あ、そうですね。そういうので決められたくないって言って、絶対引かない人ビビりますからね、やっぱ。今日は、ね、多いです。あ、今日が出るのが多いってこと。え、今日は仕組んでるってことですか。仕込みがすごいです。ちょっとやってみよう。楽しみですね。どんなもんか、ね、どんなもんか。ハワイですよ。何回も何回も引くんですか。1回で。年に何回引くんですか。あ、年に、はい、なんか来て、はい、タイミングで引きたくなった時に。あ、まあ、けどこの、なんて言うんだろう、業界じゃないけど、運は大事ですもんね。大事ですね。え、はい、悪いの出たら絶対信じないって、忘れますね。今回はあれですよ、あれですね、もう今年ちょっとしかないから、はい、結構、まあ、変なの引いてもいいんじゃないですか。何にも気にしたい。ねえ、長いですね、結構。そうです、そうです。あ、着物とか。あ、あ、着れるんですね。ね、だからちょいちょい浴衣の人、浴衣というか着物か人がいるんですね。結構裏にその、はい、そういう格好をして街歩いてくださいっていうお店もあったり。ああ、そっかそっか。着付けとかしてくれるお店が。あはははは、なるほどね。あるんですよ。はははは、すごいですね。まあ、だいぶもうコロナが落ち着いたんでね。そうです ね、だから来やすいというか。海外の方もね、多いですね、こう見たら。で、長い。長いですね。僕もこれ慣れてないから、はい、まあ、海外の人が多いからまだいいですけど、岡山でこんなのしてたら、まあ、超浮いてますからね。すごい機械ですよ。こんな格好してますからね、持って。これね。ね。ちょっと私がすごい近くに来られちゃって。これすごいですよ、また。あとで。あ、いいですか、いいですか、ちょっと。いいですか、僕と笑って。すごい。ザ・観光客。これがまた上からそのドローンで撮ったみたいになるんですよ。すごいな。そうそう、下から見下ろしたんですよ。すいません、もうなんかアシスタントみたいになっちゃって。あ、助かります、本当。いや、初めてこれ。あ、ぜひね、導入してください。これまた教えますよ、この機材を。はい、高いんでしょ。高いんでしょって。いや、全然安いです、安いです。
ですか。はい、全然ですよ。はい、機材半端ないですもんね。ああ、そうそう、このね、まだ本当は一眼があるんですけど、永遠撮りますよ。あ、そうそうそう、映画そうなんですよ。けど、どう作り込むかからですかね、やっぱ本当。はい、こんな感じで、はい、ちょっと行ってみましょう。じゃあ行ってみましょう。はい、なんか第2の門が来ましたね。第2の門、これ全然ですよ、全然、全然ですよ、全然ですよ。人が多いんでね。これもまた最後の砦みたいな感じですか。これはちょうちんある、ちょうちんあるですね、あるですね。なんか江戸生まれ江戸育ちですけど、あそこ江戸、もう喫水の江戸っぽっすね。4代目なんで。4代目だ、4代目、はい、4代目。ゆいこと、高橋ゆいですってやってましたから。あ、マジでクソダサくないですか。いやいやいや、めちゃくちゃ綺麗。いいな、それ。アイドル時代にそう言ってました。いいっすね。テアンデーですね、テアンデー。テアンデーって。じゃあこれなんかルーティーンじゃないけどあるんですか、その、ここに来た時の、まず。まずはでもあそこで、あれじゃないですか、あ、これ浴びて頭良くなりますよってやって。なるほど、なるほど。お前で知って、ね、なるほどなるほど。これなんか買わんといけないですかね、線香みたいなやつ。買わなくていいんですか、うん、あ、そうか、そういうあれですか。まあここはね、ちょっとじゃあ棒に入れば、はい、棒に従うんで、ちょっとじゃあ浴びます。でもあそこはちょっと取れないかもしれない。 あ、そうかそうか、なるほどね。なんとなくって感じで、じゃここだけちょっとこういう感じで、はい、足だな足にね、足に。はい、定番のね、こんな感じで。良くなりますよね。お腹痩せますよね。痩せてるでしょ、十分に。お腹へこみますよ。あ、いいですね、いいですね。努力です。よし。じゃあちょっとお参りしますか。はい。はい、ここは取ったらゲンかもしれないんでね。ここはちょっとまた行ったところで。はい。OK です。よし。よし。無事ね、祈願というかお参りしましたんで、おみくじの方行きますか。行きましょうか、はい、ちょっと今日はね、お邪魔しますということで、ご挨拶。そうですね、まずはしないと ね、誰やと言われる前にね。あ、お前誰やと。わしやと、わしやと、わしやわしやと、わしやわしやで、おみくじですね。おみくじですね。よし、このおみくじは本当にネタのようですから。本当に本当にあれなんですか、吉？今日？今日か、今日か、ここ、うん、なるほど。こっちでもどっちがいいですか。これ行きます。今少ないから OK です。じゃあちょっとまず見ときますわ、一発。じゃあ一人ずつ行きますか。そうですね、そうですね、それがいいですね。はい、これはい、これ全然出てこますね。じらしますね。出てきました。はい。小槌を持ったのように。行きます？ん？21番。21。ででん。ぷん。まだ見ないです。あ、そっか、持ってきますか、じゃあ、はい、じゃあ僕もやるんで、はい、ちょっと持っててもらっていいですか。はい、どこ持ってここですか。適当でいいです。はい、100円100円です。よし、いくぜ。はい、運がいい方なんですね。100円にかける、こっちで。じゃあ、はい、いいですか。83番。83番。83番。この3番目。あ、それ。オッケーっす。オッケーっすか？オッケーっす。オッケーっす。オッケーっす。ちょっとじゃあどっかで行きますか？そうか、見ますか？この側の方で？よし。怖い怖い。よし。あ、そこで行きます？このバックで。よし。当てれそうっす。あ、そうですね。いいですか。はい、いいせのでいきます。はい、どうします、どういきます。じゃあ私からいきます。あ、そうします。じゃあ、はい、お願いします。あ、いい、
基地だ。基地。はい。本当だ基地。嬉しい。本当だ。これもう大基地みたいなもんですね。これでよくも大吉とかで笑うのに。だって基地ですごいんですよ。へえ。願い事叶えられるでしょう。本当よ。回復しますが油断。できる。できるでしょう。待ってみたら。現れる。本当だ。良い。良い結果を得るでしょう。良いことしか書いてないじゃないですか。良いことしか書いてない。本当だ。いやここで俺で大吉出すしかねえな、もうちょっと行きますわ。はい、皆さん、はい、行きますよ。いいですか、行こう。行きますか。はい、せーの。やっぱ本当だ、今日本当だ。ちょっと見て、これがネタですよね、もうね。本当だ、やっぱ面白いね。よかった、これが一人目今日出んかったらな。はい、ね。もう叶えにくい病気、長引く、出にくい、真面目と現れない、少し悪いでしょ、旅行聞けて悪いこれすごい、これ見事にいいことがないっていうね。すごくないですか、このすごい、すげえですね。まあけどよかった。あの大吉に聞いたら何、うん、やばいっすね。どんな大吉あるんだろうか。あ、いや、あるある、あるけど見たことない、今まで見たことない。皆さん、この浅草寺の大吉来るのもありですね。大吉チャレンジ、はい、すごい結果でしたわ。はい、すごい結果、こんなに違うとは思わない。真逆じゃないですか、すごい。まあけど今年はね、あともう何日、あとも そうそう、10日の分なんでね。はい、っていうことでプラス事項なんで僕は。はい、はい、まあよかったです。はい、進んでいきますんで。始まりました。どうですか、終わりました。いいっすね、また。こんな感じで。あ、黒パンツ。ね。